はい、皆様おはこんこ、どうもどんぐりです。プロ野球スピリッツ2015、田中将大サムライドパート10、まあ最終回でしょうね、今回がね。でね、まあ最終戦まで進めて、今のところ勝数勝ち星は17個で、負け数は3つ、防御率 1.62、まあ、パーフェクト相手にね、まあぼちぼち頑張れてるかなとは思います。で、順位表なんですけどね、オリックスが優勝して、まあ、西ハムソフトバンクってことでね、オリックスがダントツでしたね。楽天がちょっと弱すぎましたね、マークこんだけ頑張ってる。でね、あんまり見せなかったですけど、この防御率、まあ最終試合が終わってからでいいですかね。でね、やっていきましょう。西武戦ってことでね、まあ、西武といえば、まあ、苦い思い出は10失点しましたからね、この前は。どうしよう、銀次とかにお願いしとこうかな。これね、結構ね、まあ、結構このスタープレイヤーやった的な感想で、ここの声をかけたらね、結構打ってくれたりするんですよね。だからね、これ声かけるのはおすすめしますね、本当に。もしやっててね、これ何の意味があんねんとか思ってる人がいたら、やってみたらいいんじゃないですかね。まあ絶対とは言いませんけど、ぼちぼち活躍してくれること多いんでね。まあピッチャーやったらね、バッターに頑張ってもらうのは勝てるもんも勝てませんからね。さあ、最終戦もね、気前よく勝ちたいとこですけどね。まあ相手、岸ですからね。まあそんなうまくはいかないですけど。まあ西武ドームってことでね、この前やられたのと一緒ですね、完全に。5試合連続安打が続いています。今回も頑張っていきましょう。相手を0点に抑えて、これから1回の裏に最初ね、絶対やられるんでね、これうまくいかないと。低め、いいね。1番を改め直人っていうのも渋いですね、本当。スライダーが決まります。ワンボール2ストライクです。このいつ見てもね、このプロスピンで後ろの画面とかいろいろ言ってますよね、この人の顔とかね。まあ僕の場合ね、あのバッターは2番に入っている HDMI で撮ってるわけじゃないんでね、 S 端子で撮ってるんでね、まあそこまで綺麗にはその動画的には映ってないでしょうけど、まあ、全然やる分には綺麗ですよね、本当 S 端子でね。もちろんね、小宮山さん、それにしてもよく抑えてますよね。まあ結果も出てますし、ここまでの内容的にもいいですよね。まあそのうちね、その機材も買おうかなと思ってるんですけど。変化球空振り。いいね。ツーアウトになりました。今日も絶好調ですね。打順は3番メヒア。来ました。あれ、メヒア今回のシーズンあんまり打率良くないですね。まあホームランはいつも通りって感じですけど。マウンド上田中。今回のホームランはペニャですかね。このバッテリーをライオンズ打線がどう攻略していくか。どうだ、これアウトになる。このあたりいかにピッチャーを打ち崩していくかも注目ですよね。打線が機能すれば相手ピッチャーを攻略するだけの力を持ってます。相手騎士なんでね、1点を取れないでしょうね、そう簡単にはね。まあ今閉鎖って書いてましたしね、さりげなく。ゲームはこれからこれペイのホームランみたいですね。中村、この回は4番から始まります。中村が打席に入ります。前回のゲームではチームに貢献する活躍を見せました。ペイニャがね、今年は本当の方のシーズンは、そんなに打ってないらしいんでね。ピッサー、まずは出塁してチャンスを作っていきたいところですよね。先制して主導権を握りたいですよね。とか出したくないですね、できれば。よく見ています。まあでもね、こんなこと言ってるとね、先頭打者ヒット打たれるんですよね。インコース、ショート受けるんじゃない。ショートの右抜けました。引っ張りですもんね、きっと。引っ張りの守備体系ですもんね。普通に打ち取ってるあたりだと思うんですけどね。バッターは秋山。まあバントの技術がしっかりした選手なんで、バントもあるかな。打ちました。これはどうか。どうだ、ダブルプレーある。セカンドホースアウト。あった。一塁転送アウト、ダブルプレー。やっぱり和夫ショートは最高ですね。6番バッター、助けられましたね。本当絶対三遊間抜けだと思ったんで、ね、本当に打撃好調です。多分ね、今回が最終回でしょうね、きっと。5ゲーム差ありますからね。スライダーが決まります。ね、ソフトバンクです。まあ無理でしょうね。よし、変化球空振り。浅村よく振ってくれるよね。もうね、こんだけパリーグでね、スタープレイやってるとね、誰が振って誰が振らないかとかね、もう覚えてきますよ、ほんと。印象に残ってるのは俊太とか。早めに両チーム点を取りたいところだと思うんですが、いかがですか。誰でしょう。そうですね、あの主導権は、ね、中村早めに取りたいですよね。さあ、どちらが主導権にいるんでしょうか。中村とかよく振ってくれるイメージありますね、フォークボール。
変化球を振らせました。あとはね、ノーボール2ストライク、ほとんど打ち取れないだろうっていうやつだね。まあ糸井とか。サンチェス。糸井。僕的には平野が嫌いですね、オリックスの。とか、あと誰でしょう、メヒアとかね、うん、まあ、打った中村とかね、あんまり打ち取れる気しませんね、まずはヒット OK ぐらいでしょうね。でも本当ね、今回のシーズンは、まあ、マー君ってこともあるかもしれないですけど、ストライクです。まあパーフェクト相手によく1点台に抑えてますよね。大谷翔平の時は、バッターは9番に入っているプラスで固定して、2試合当たりが出ていません。 2.62 ぐらい、そんな良くなかったですからね。ファウルになります。まあ、やっぱりこれが、うん、マークの力ですかね。もっと空振りの真ん中でした。ノーボール2ストライクです。やっぱりマークっていう選手はやっぱりいいなと思いますね。落ちるボールはこれは外れています。うん、まあ、今日は絶好調なんでね、まあ、打線の援護を期待しながら打ちました。セカンド取る、いける。一塁アウトで3アウトチェンジです。全部の回三者凡退ですね、今のところは。まあ、ヒットは打たれてますけど、このあたりで1点は取れないですね。そう簡単には取れないですね。ライオンズ4回裏の攻撃になります。でもそろそろ1点取ってくれないとね、まあ、絶対6回7回に失点するので、まあ、前回もそうやって4回の攻撃です。うん、さあゲームは両ピッチャーの好投でまだ得点が入っていません。完封とかまず無理ですからね。緊迫したゲーム展開なんですが、こういった時のバッターの心理状態はどんなものなんでしょう。一応難易度を見せてませんでしたよね。一応難易度のいつものお決まりということで、だはパーフェクトってことでね、もう相変わらずですね、もうずっと変わってないですね。これ始まる前にね、スプリッツあったんですけど、スプリッツ、うん、スプリッツなってたんですけど、さすがにスプリッツはちょっと嫌やなと思ってパーフェクトにしておきました。スピリッツちょっと無理なんでね、絶対。スピリッツの方はね、もう一個の動画のロングリーサムライドでしたっけ、僕やってるもう一つの方の動画でやってるんで、まあ、スピリッツの対戦が見たかったらそっち見てください。落ちる球できました。3ボール2ストライク、あの能力でもスピリッツを抑えるの難しいですよ。よし、打ちました。よしよしよし。一塁そのまま入って、まあ、マークは全くベースカバーはしないですからね。しろって話。2番バッター森本。いやー、シチョリーの一本はこのマー君から打った一本ですね。本当。ファウルになります。満塁ホームラン打たれたのを今でも覚えてますよ。まあね、動画撮ってる時間って言ったら結局ね、全試合取ったので1週間もかかってないですかね。うん、この球は落としましたが結構早めに全部取れましたね。大谷の時は全試合取ってたんでね、なかなか時間かかりましたけど、ワークの場合はね、うん、バッターは3番メヒア、要所要所で取ってきたんで、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。2アウトランナーありません。ファウルになります。さて、このメヒア、そういうストレートを抜けないのが一番恐ろしいですからね。いや、もう天性のアーチスと言ってもいいんじゃないですか。うん、なるほど、そうですか。いいでしょう。いや、本当恵まれてますね、今日は。よし、変化球空振り、ありがたい。スリーアウトチェンジ。失投という魔球に助けられましたね。お、1点取ってくれましたね。大きい大きい。今のところはね、セーブ相手に、うん、チームとしてはピッチャーに0点1アンダーで抑えてますね。バッターとして何か、まあ、この回でしょうね、怖いのは。うん、まあこれまでの打席を踏まえてね、いろいろと考え方を整理しなきゃいけないですね。なるほどね、修正整理できるんでしょうか。今の振ってこられたらやばいなと思ったんですよ。振ってこなかったですね。よし、変化球空振り、ワンアウトです。何なんでしょう、今日は快調ですね。本当最後にして完封ありますかね。ないでしょうね、絶対ないでしょうね。インサイド決まっています。絶対6回7回で崩れますからね。うん、本当に魔の6回7回です。スライダーで来ました。フルダの時も大谷の時もまあ打つにやられますからね。うん、変化球空振り、ツーアウトになっています。いやいや、オッケーオッケー。ご覧いただきましょう。最後は空振り三振に倒れてしまいました。ありましたね、浅村。僕浅村もあんまり打ち取れてるイメージないですね、本当。打ち取ったとしても、うん、めちゃめちゃいい当たりでファインプレーとかね、真正面のところが多いような気がしますね。さあ3球目は何か。でも52球しかまだ投げてないっていうのはいいペースですね。結構フォークボール振ってくれるんだね、浅村も。どちらかというとヒットも打たれますけど三振も取れるっていう、追い込めたら勝ちですね。もう1点ぐらい欲しかったな。今日は立ち上がり、まあね、相手が騎士なんでね。うん、そう簡単には行ってませんよね。6回の裏7番から始まるライオンズの攻撃、栗山がバッターボックスに入ります。うん、うわ、
先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。うん、栗山ってすごい活躍してますよね。ライオンズ1点ビハインドで迎える6回の攻撃です。ファインプレー集とかでたまに出るじゃないですか。栗山めっちゃいかつい顔してますよね。デッドボールでぶち切れた時のあのやった動画をね、まあ、YouTube で見てたんですけど、まあ怖かったです。おっ、センター取ってくれる。打球はセンターへ。センターが取りました。ちょっと、ストレートやってスプリットが若干抜けましたね。危なかった。森君はあんまり打率良くないですね。どうなんでしょう。おっ、セカンド取れる。一塁塁間を破る。取れそうやったらな。藤田鉄道に飛び込んで欲しかったですね。まあ、ここは愛嬌ってことですかね。1番が誰でしたっけ。1番が渡辺直人か。内野はバントバントの方がいいですね。バントにさせるとした方がサードが取る。一塁送球、これで OK ですね。送ってきました。まあ、直人はね、渡辺直人は長打はないんで打順は1番に入ります。バッター渡辺、内角とか攻めてないから、内角急に攻められるとびっくりするでしょ。いい感じ。振ってくれたら楽なんですけどね。空振り三振。いやいや、いつも外角攻めてね、たまに内角攻めるとまあビビりますよね。ここはチャンスを物にすることができませんでした。いい配球だったんじゃないかなと思います。6回は無難でしたけど、ここからですね。正直一番恐ろしいのは遠い展開が続いていますが、7回ですね。バッターとしてはどんな対策が必要でしょうかね。特にこの回の飛距離は出したくないですね。正直手を出さないようにして絞り球を絞って打席に入るべきですね。その対策、この回でボール入ってくれるのは結構幅が広がりますね。落としました。そうですよね。外れます。そう簡単には振ってくれないですよね。変化球空振り。シンキングファースト、初めてのシンキングファースト、まあ、打順は3番、そう簡単には打てないでしょう。田中、まずはヒアもヒット OK ですね。長打だけ打たれないように、初球変化球は空振りです。もうあと全球スプリットがいいんですけどね、まあ、そういうわけにもいかないでしょうね。インコース落としました。シンキングファーストかな。これ結構打たれる時と打たれない時の差が激しいんでね。膝元で決まります。今日は結構有効に使えてるんじゃないですかね。あ、ラッキー三振。ツーアウトになりました。危ない危ない。今のがストライクですかという感じで、本当ね。まあ、もうおかわり君も、長打を、いやら、単打 OK、最初は変化球長打だけは避けたいですね。特にシュート好きなんでね。よし、変化球を振らせました。いやいやいや、いいところになりましたね。またフォークが決まってくれれば。落ちるボールは、これは外れています。低めばっかり攻めてるんでね、もう見極めは上手くなってるでしょうね。変化球空振り。ストライクゾーンのスプリッター振ってくれましたね。最後はピッチャーの得意球で、もう1点ぐらい取ってくれないですかね。取れないよね。で次が5、6、7、で8回の裏に入りました。5、6、7、8、9、打順は5番、回りますかね。できればそうですね、8番か7番、できれば5、6、7、ヒット打たれずに終わりたいなとは言えないですね。秋山、ヒットが出ます。ノーアウトランナー1塁です。特に秋山、今本当の試合でも首位打者ですもんね。6番バッター、バントしました。左方向へ転がりました。サード取った。全然間に合わない。1塁アウト。きっちりと送ってきました。いいバント。ワンアウトランナー2塁です。ここからですね。さあ、そして打席にはどうでしょう、勝負ですかね。まあ、しっかりいいところで回しましたね。さあ、ワンアウトになりましたが同点のチャンスです。まあ、サードに回すよりマシだったです。ラッキー、それ振ってくれるのは。なるほど、そうですよね。お、ラッキー。見逃し三振。いや、ラッキー2個続きましたね。日本出れば同点かという場面でしたが、森君かさっき打たれてますもんね。今シーズン得点圏での打率は2割。よし、ショート。インサイド打った。いやー、ショートが抑えた。一塁送球、チャンス点も流れてる中、なんとかね、なんとか抑えましたね。1番バッターにヒットを打たれながら、さあ9回 1-0 どうなりますかね。この銀次郎次第ですね。銀次郎を抑えれたら、まあ波に乗っていけるんじゃないですかね。最終回を迎えてしまいました。いかがですか。いやいやいや、この数を83球で完璧ですね。まあ、最後にね、なんとかしてほしいですよね。チャンス、本当にこの銀次郎次第ですね。ここを抑えれたらでかいですね。膝元へ変化球が決まります。追い込まれました。ワンボール、ツーストライクです。こう振って。バットは動きません。どうしましょう。もう一球かな。シングルファースト。スライダーかな。フォークでしょう。いや、ここボール外れたら厳しいな。
バッター抜けました。いや欲が出ましたね。欲がゴールダムジャー関係欲が出ましたね。これダメですね。絶対1点持っていかれますね。これね、ここは次絶対バントでしょう。厳しいですね。送ってきた三塁方向。あれさあ取らないんですね。これで出会いました最後の動画に。まあここをね抑えたらかっこいいですね。頑張りましょう。まず初球振らないね。スクイズだ。ラッキー。ファールボールです。牽制します。ラッキーでしたね今のスクイズ失敗は。よしランナースタート切っていきません。フォークもう一丁。落ちる球を見極めました。これが5球目。よし空振り三振。まずワンアウトですね。さあさあさあ中間守備ってことはゲッツー取れたら大きいですね。アウトカウントが1つ取れないでしょうね。なんか追いつかれましたね。やっぱりピシッとはいきませんね。やっぱりパーフェクト相手じゃ本当にチャンスに強いです。まあ、でもしかしたら、ね、次の回逆転してくれるかもしれないですね。期待しましょう。さよなら負けはしないよね。さよなら負けは厳しいですもんね。中村今シーズンの得点圏内グラブ弾いた。帰らす帰らさない。ライト線へのヒット。これでマルチヒット。いや今の球を打ち入る方向に打たれるのは厳しいですね。おなんとか動画的には買ってくれましたね。ありがたいありがたいありがたい。セーブライオンズ痛い敗戦となってしまいました。試合的に勝ってヒーロー賞もいただいたっていうね。まあ最後の動画としては悪くなかったんじゃないか。やっぱり9回銀次郎出したのが痛かったですね。まあでもねこの動画全体的に、いい試合ができたんじゃないかなと思いますね。ほんと17勝ですか。なかなか良かったんじゃないかなと思います。さあとはあれですね、結果発表ですね。だから最終戦まで飛ばしちゃいたいと思います。はい、ってことでね全日程が終了しましたね。セリーグとオリックスと広島が勝ったみたいですね。で休養明細だそうです。なるほどね。オフシーズン入りましたね。お、キャンプ開始ってことだよね。どうなんでしょう、契約更改はあるんですかね、この後。どうやったですかね、全然忘れましたけど。どうなんでしょう、新しい選手にはないんですかね。ってことでね、まあ公式記録見ていきましょう。まあここはオリックスが優勝ってことでね。まあこれはいいとして、タイトル見ていきましょうか。タイトル、最優秀防御率はマー君 1.60。まあいいですね。で、最多勝ももらったってことで。奪三振が多かったですね、今回はね。328個で、勝率栗山が首位打者だったんですね。で、やっぱり春樹が通るようですね。最多安打は糸井ってことで。なるほど。表彰月間 MVP は2回いただいてますね。どっちも防御率めちゃめちゃいいですね。本当良かったですね。まあ、オールスター MVP ももらってますね。で、沢村賞ももらってますね。で、最優秀選手には選ばれなかったみたいですね。でも、沢村賞はもらってるのに MVP は取れないっていうね。で、ベストナイン、ゴールデングラブ、どっちもいただきましたね。いい感じですね。っていう感じですかね、今回は。で、あと、慶応市契約更新があったら、また止めますので。はい、やってきましたね、契約更新。これが一番楽しみなんですよね。前の大谷君はぼちぼち上がりましたよね。さあやってきました。なんぼでしょうね、今回はね。2014のようにね、引き上げみたいなのないみたいなんでね。まあもちろん続行で、まあもしないですけどね。同じセリフですね。 FA も別にいいですね。まあいてあげるよ。まあもうこの年がヤンキースに行くんですけどね。なかなかいいんじゃないですか。年俸は1億1000万、しょぼい。まあ9500万アップっていうのはすごいですけどね。しょぼ、もっともらえると思ったら。
はあ、そうですか。お、FA は岸、岸 FA したんですね。いろいろ FA してますね。なるほど。じゃあね、今回の田中将大侍道の企画はここまでにさせてもらいたいと思います。まあ10回にわたってねやってきたんですけども、うん、やっぱり全体的に一つ言えることはマー君の能力が高いですね。うん、大谷君と星の数は一緒ですけど、うん、やっぱり完成されてるというかね、まあゲーム内でもわかる感じでしたね。本当すごいなと思ってまあ見てましたね。うん、あとはそうですね、まあセリーグの方はねまだそんなに企画をやってないんでね、まあ、今度はセリーグの企画でもなんかやってたらなと今は考えてますね。じゃあね、今回はね田中将大サムライド、まあ、10回にあたってお送りしてきたんですけども、まあ、今回見て終了させていただきたいと思います。それはね、みんな見てくださった方はありがとうございました。また次の企画見てくれたら嬉しいです。それはね、ご視聴ありがとうございました。また次回でお会いしましょう。それではね、さようなら。